はい、今回はバックアップラムカートリッジですね。メガ CD 単体ではですね、一応バックアップはできるんですが、ソフトによってはですね、このねバックアップラムカートリッジがないとダメというものもあるようですが、あとはメガ CD 内のね容量がなくなっちゃった場合、こちらへコピーできますといった代物です。まあパッケージはこんな感じですが、内蔵バックアップラムの16倍持ってますということをアピールしてますね。もういっぱいだと、僕に任せてといった感じの、まあ漫画というのかそういうものが書いてあります。パカッと開けるとですね、まあ、説明書だったり、ラベルのシールが入ってますね。でカートリッジは、まあ、メガドラのカートリッジと、まあ、同じようなものですね。でラベルに名前が書けるようにノートのように横線が入った空欄がありますね。早速メガドラ本体のカートリッジ挿入口にブシュッと刺しました。まあこれだけで準備は OK ですね。あとはいつも通りメガ CD を起動してですね、前回やったようにこのオプションからですね中身を見てみますが、あ、バックアップラムカートリッジはあると存在していることが書いてあります。前回やった時はこのようにですね、バックアップラムカートリッジはありませんと書いてあったんですが、ちゃんと認識していますね。なのでこのバックアップラムカートリッジが生きていると。さらに進んでいくと初期化だったりですね、メガ CD からこのねラムカートリッジへコピーしたり、その逆をしたりとか、そういったことを選ぶことができます。例えば消去、まあ、全オーナーのバックアップラムカートリッジ内ですが、いろいろとセーブデータが入ってますね。何を意味するかはちょっとよくわかんないんですが、まあ、自分が使う分にはいらなそうなので、フォーマットかけちゃうかなと思います。消去、あれ、一つだけ消去しただけですね。初期化してません。このように初期化してしまえばまっさらですね。まあそんなに難しい作業ではないんですが、一瞬で消えてしまいました。まああれば便利なバックアップラムカートリッジです。これがないとですね動かないソフトもあるようですね。例えばシムアース、そんな感じです。今週ちょっとね動画の作業がカチッとはまらない感じでムズムズ。ではまた。